それではサンライズサワーについて柿先生にお話を伺います。よろしくお願いします。すいません、なんか馬の前で申し訳ないんですけれども、前走惜しかったですね。そう、うん、ちょっとね、展開厳しかったんですけど、まあ何とか完全には踏ん張ってくれたんですけどね、うん、その後の様子はいかがですか？スタッフともあんまり疲れなかったんでね、うん、まあ、いい意味でいい状態で続きます、ね、おお、はい、じゃあここまでの調整具合、調教なんかはいかがですか？先週は C コースで、ちょっと強めやったんでね、うん、明日はハンドで調整してるという。じゃあ明日びっしりされるということで、サブエラー乗せてもらって、ちょっとなんか感触をつかみたいということで、うん、明日は取ってもらいました。レイラジョッキーともうなんかもうコンタクト、うん、いや、まだ明日っていう感じですか、うん、ですね、はい、先生にとってモレイラジョッキーってどんなイメージですか？まあもうすごいジョッキーだからね、もう頼もしい限りですよ。やっぱり皆さんそう言われますね。モレイラさんすごいです。ルベールさんもデムさんも乗ってもらったんですよね、はい、今回ちょっと勝ちだったんで、モレイラ来て入ったんでね、うん、じゃあそれもいい方向に行くかどうかですね、うん、まあ、今回の方がまあ動画が頭が少ないんでね、うん、まあ、上がれば行くんじゃないかと思います。今回が初めての中京コースとなりますが、そう、まあ、中京、まあ、左回りで東京とか走ってますからね、あまり、心配はしてませんけど、うん、結構スタートからすぐに坂があるんですよね。あ、それは大丈夫。あ、大丈夫、下りももう大丈夫。下りはもう大丈夫。あと距離はいかがですかね。距離も1008でしょ、はい、まあ、1600も走ってますし、1100も走ってます。まあ結構いろんな距離走ってますけど、まあそこそこ頑張ってくれてますので、ね、距離も左回りは大丈夫だと思います。あえてすごく失礼ですが、不安な点を挙げるならどこになりますか？あえてですね。あえて言うと相手が強い。相手が強い。勝つためにはどうしましょう？まあ本当に4コーナーまでいい感じでね、あの前走みたいにちょっと早めに来られるとちょっと苦しいんでね、うまくペースできれば参加あると思います。楽しみにしてます、はい、では最後にファンの皆様に向けてお願いします。今度は何とか勝ちたいと思います。応援してください。よろしくお願いします。頑張ってください、はい、ありがとうございます。